瀬戸内海に浮かぶアートの島、香川県、直島。コロナ禍以前は多くの外国人観光客も訪れ、欧米のサイトでは、パリやニューヨークと並ぶ、世界の人気観光地、としてトップ10入りしたことがあるほど、近年国内外での注目が、急上昇しているスポットです。今回は、そんな直島の紹介です。レンタサイクルで回れるの？各スポットの所要時間は？といった旅行の計画に役立つ情報もまとめています。それでは行ってみよう。その1、レンタサイクル。岡山県の宇野港から、直島の宮の浦港まで、フェリーで20分、宮の浦港のコインロッカーに荷物を預け、道路向かいのレンタサイクル屋さんへ。島の地形上起伏が激しいので、電動自転車をおすすめします。2日分で1台2200円。これで移動は快適です。現在いる宮の浦港側から、こちらの、島で唯一のセブンイレブンのある一本道を通り、本村へ向かいます。旅行前はかなり距離があるように見えていましたが、実際は12分で着きました。思ったよりコンパクトな島です。駐輪場に停めたら、最初の目的、家プロジェクトのチケットを購入しに行きます。その2、家プロジェクト。さて、ここからは徒歩で、本村に点在するアート作品を見て回ります。家プロジェクトは、1998年に始まり、7人の芸術家がそれぞれ島の古民家を改装してアート作品化したものです。全部で7つあるうち、今回は、別途予約が必要な、金座、場所が離れている、石橋、歯医者を除いた4軒を回りました。まずは郷神社へ。ガラスの階段が斬新かつミステリアスです。行く人の楽しみを奪ってしまうので写真は載せませんが、この後地下の石室に入ってみると、これまた神秘的な光景が待っています。小高い山の鬱蒼とした林の中にありながら、石室から出たところからは海が見えるという、島ならではの体験ができるところも良かったです。角屋は個人的に一番気に入りました。静かな和の空間に、色鮮やかなデジタルカウンターが刻々と明滅する異様な光景。カウントのスピードがそれぞれ違うのは、125人の島民が自分の思い思いの速度に設定したからなんだそうです。おのおのの人生を刻むような光が水面にポツポツと浮かんでいる様子は、なんとなく宇宙みたいだなと思いました。出たところには、どうやって表示しているのか仕組みが全然わからない窓の時計や、掛け軸の作品もあります。御解除は、左右対称の2つの和室があり、一方には木彫りの椿、もう一方には何もない、それだけといえばそれだけの作品ですが、解説の方が、一方は本物の竹で一方は木彫りの竹だけどわかりますか？と言った途端、その場にいるみんなが、え？と言って真剣に見比べ始めたのがとても楽しかったです。冬になると庭に本物の椿が咲くそうなので、その比較も楽しそう。間違い探しのような空間でした。家プロジェクトではないですが、寄り道した、ザ・直島プラン水、もとても良かったです。井戸水に足をつけて涼めます。南寺は、一度に入れる人数が決まっていて、整理券に記載された入場時間の10分前に集合します。ジェイムズ・タレルのこの作品は、鑑賞するというより体験するという感じで、壁を伝いながら暗闇の中のベンチに腰掛け、15分間じーっと目を凝らします。最初は何も見えないのですが、だんだんと見えてくる、その過程を楽しむというような作品です。暗いところが苦手でなければ、小中学生くらいの子も楽しめていたので、おすすめです。ということで、4つ回る所要時間は1時間。全部回りたい方は2時間あれば余裕かと思います。その3、地中美術館。さて、本村の駐輪場から地中美術館のチケット売り場を目指します。結構起伏がある道ですが、電動自転車なら大丈夫。自然の中を風を切って走るのはとても気持ちがいいです。10分で到着。ここでネット予約した画面を見せて、チケットと引き換えます。1人2100円。地中美術館への道には、まるでモネの睡蓮のような庭があります。あと猫がいます。直島、猫がめちゃめちゃ多いです。地中美術館は完全予約制で、一度に8人までしか入れません。中は撮影禁止です。
これはミュージアムショップで購入したポストカード。この美術館はクロード・モネ、南寺でおなじみジェームズ・タレル、ウォルター・デ・マリアの3人の作品が楽しめます。特筆すべきはクロード・モネの展示室。床が大理石で傷つきやすいため、スリッパに履き替えて鑑賞します。地下にありながら自然光のみで鑑賞するモネの絵は、一番大きいもので 2×6 メートルもあり、その世界観に没入できます。晩年のものがほとんどで、モネのこの時期の絵を見ると、光と世界の美しさ、時間の残酷さ、孤独感にじわじわと侵食されていくような、泣きたくなるような感覚になります。私はモネが大好きなのでこの部屋で20分ほど過ごしましたが、カフェ含め全体の滞在時間は1時間でした。いやー、素晴らしかった。その4、マイロッジ直島。こちらが本日の宿。スタンダードルーム、シーデュー、テラス付き、素泊まり2名で1万9000円。無印良品のアイテムがいっぱいの心地いいお部屋です。テラスからの眺め、これが将来住みたいお部屋のお手本。その後、島のオブジェ、直島は、素朴な島の景観のあちこちに、突然現代アートが現れるという、シュールで独特な雰囲気を体験できます。有名な赤かぼちゃ。夜はライトアップされていて綺麗。この宮の裏にしても、島の玄関なのにお土産屋が乱立しているわけでもなく、ザ・観光地という雰囲気が全くないんですよね。暮らしに点在するアートが溶け込んでいるみたいな、なんか面白い島です。その6、I love you。中の写真が撮れないので、とても難しいですが言葉で表現すると、また不思議でインドっぽい。癒されるかというと落ち着かない。宗教的だけど毒っぽい。って感じ。もう少し詳しく言うと、でかい像が男湯と女湯を隔てる壁の上にいて、ガラス張りになっている奥の壁にはフラット熱帯風の植物が並び、湯船の底にはタイルで春画の絵が描かれていて、シャワーのところの下に白い正方形のタイルに青い文字で、湯と書いてあるから、伝統だからかと思って他のシャワーの下を見ると、年上、なぜ脱衣所には異国の映像の流れる液晶画面がはめ込まれた黒いベンチや、カラフルな色のステンドグラス、娼婦のポスターと来て、洗面台にまたもやタイル。声は、リズム、色、性と人間、考えるな、感じろって感じの楽しい戦闘です。いかがでしたか？自転車で回れる、コンパクトで魅力が詰まった直島の観光地。アートも景色も島民の温かさにも、半日でも十分満足できました。今度は泊まりながらアートを楽しめる、ベネッセアートサイトのエリアにも行ってみたいなぁ、みりんでした。